よね。何どう解釈するかなんですけれども、まあ秋なのでロマンチック&ドラマチック、そんな時間を短い間で、お聞きいただけたらと思いますけれども、なんといってもあのシャンソンといえばエディット・ピアフを思い浮かべる方も多いんじゃないでしょうか。私が歌い出すきっかけになったのもエディット・ピアフでした。ね、あのバラ色の人生ラビアンローズっていうとめちゃくちゃあのもうエディット・ピアフの代表曲、ね、じゃないのかなと思います。でもなんかこうタイトルが気に入らなくて、バラ色だけなわけないじゃんっていうのは私だけじゃないと思うんですよね。ですけど、まあ少しせっかくなので歌の世界ロマンチックなねスタートを切ってどんどん落ちていきたいとっていうのは冗談ですけれども、まあ、いろんな曲を聴いていただければと いただこうかなと思っております。喜び胸にあふれ、オーラビアローズ、あなたの瞳は甘いバラの香りのように私を見つめて微笑む時、夢見心地、あなた夢の私よ、私夢のあなたなの、あなたと二人で暮らしてこそラビアン花に訪れる愛のそよ風は二人の心をバラ色に染める。君まろではないですけれどね、皆さんこういう時期があったじゃないですかあれは20年前30年前40年前とかいう MC がありますけれども、こういう時もあったはずじゃないですか。頭あの首かしげてどうしてその人生が首が痛い、あ首が痛いのね今まだストレッチが続いてそれもいいかもしれませんね。聞きながら自由に体を動かしていただくとより体もほぐれていいのかなと思いますけれども、これ最初のどんどんさんで歌った時にプレゼントしていただいたんですよ。ね、今日これ作ってきてくださった真ん中で。あの使わせていただいてます。大好きな紫のこれでちょっとあの喉を潤させていただいて。ね、すごいですよね。ね、こっちで喋ろうとして。
どんどんさんもいろんなイベントやっていて、ね、あのハイキングがあったり、やっぱりこんなようないろんな音楽会があったり、絵手紙の教室があったりね、素晴らしいなと思ってますけれども、3回ともいらしてくださった方からのリクエストなのか、なんかあの中条さんからバーッとリクエストをいただいて、7、8曲中条さんからね、こんなのリクエスト来てますということだったので、そのリクエストに、お答えしてやりたいたいと思いますけれども、まあ、切ないあの女心を歌った歌がバシャンソンって多いんですよね。ああ、ないじらしいいじらしい、まあ、なんとも切ない切ない、うん、こんなことを言えるかって思っても言えるかなっていうのが多いんですよね。ボンボワイヤージュっていう曲なんですけれども、まあ、さようなら、ね、お元気でね、さようなら、あの未練たらたらに行かないでっていう寛一を見えの世界ではなく、分かった、行ってらっしゃい、ね、そしてなおかつ良い旅をねって、そういうボンボワイヤージュ、良い旅をっていう、曲なんですけれども、どなたがリクエストしてくださったんですか。ありがとうございます。じゃあね、お答えしたいと思います。どうも。やめてよ、無理した。悲しそうな顔は私と別れるための恨んじゃいないわ、ただ哀れんでいるだけ、あなたと結ばれる人を。ボンボワイヤージュ、あなたなしでも太陽は照るもの、あなたなど今はもう愛しちゃいないの、もう帰ってこない、怒ってみたとて仕方のないもの、この花をその人にあげてね、そして私はただ友達だったとその人に言い訳しましょう。ボンボワイヤージュ、もういいのよ、そんなに優しくしないで、あなたは好きなようにしてればいいのよ、私の涙など構わず、今さらそんな気もないでしょうけど、最後のお願い聞いてね、この船が出るとき、このテープを持って、これだけは離さないでね。ボンボワイヤージュ、この言葉であなたが見えなくなったら、ちぎれるテープを握りしめて、涙で幸せ祈るの。
涙で幸せ祈るの。急いでこれを置かないと次のバス進んじゃうんで、余韻も何もなく、さようならパチッと言わなければ、ちょっと余韻が足りないんですけれども、どうですか、クサクサクサと胸に刺さった男性いるんじゃないですか涙でね、あなたの幸せ願うのって、そんな昭和の女ですよね。まあこれが訳されたのがね、まあ昭和なので、ちょっとこう今の理想というか女性像とはちょっと違うかもしれませんけれどもね、こんなボンボン幼虫を聞いていただきました。まあこれ船に乗ってるってことは海が舞台なので、引き続き、海の、海でとか港でですね、たくましく生きているあの女性の歌に移りたいと思うんですけれども、次の曲も、冒頭で歌いましたエディットピアフの得意とするナンバーですし、バラ色の人生は、越路純喜さんも歌いましたって、エディットピアフの歌結構越路さん歌ってらっしゃるんで、次の曲も越路さんの得意とする曲なんですけれども、要は港でたくましく生きている女というとどんな女でしょうかね。どんな女だと思いますか。なんか考えちゃうなっていう感じですか。まあ娼婦の歌なんですね。娼婦の歌、ミロールっていうのはマイロードっていうところ、英語から来たそうなんですけれども、要はイギリス人の、お金持ちのね、男性紳士を呼ぶときに、そういうなんていうのかな、呼び方をしたそうなんですね。でミロールっていう言い方はついております。ミロール、バラ色の人生からこっち失恋もして、別に体を打って生きてるわけじゃないんですけれども、ちょっと港つながりで、そんな、ミロールね、選んでみました。まだ歌い出して間もないんですけど、そうですね、去年の秋ぐらいからちょこちょこ歌ってきてる。これも語り、サンソンの語りのものが多いですけど、語りの曲になってる。おいでよミロールかけなさいよ、足伸ばしてさ、何もかも任せない、ミロール不思議そうな顔しないでさ、あんたは顔見知りさ、ミロール港港渡り歩くあたしだもの、あんた昨日嫌いな子に腕を任せて乗っただろう、楽しそうに嬉しそうに笑いながら私の前を通り過ぎた、あの娘はまあ本当に綺麗な、おいでよミロールかけなさいよ、足伸ばしてさ、何もかもお任せな、ミロール不思議そうな顔しないでさ、あんたは顔見知りさ、ミロール港港渡り歩く私だ、みんな誰でも固く固く愛し合おうと、いつの日か離れ離れに別れるの、愛は悲しい、さりとて愛は捨てられない、さあ、あんたに幸せとやらを教えてあげようか、おいでよ
見られるなあんた可愛いミラル優しくしてあげよう。おいで恋の歌を歌おうミラル、あたしの顔見ておくれよ。あらあんた泣いてるよねミラル、どうしたのさ。ミロ、笑ってごらんよ。そうそうそう、もっと上手に、しっかりしっかり、そうそうそう、一緒に歌おう。ララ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 ラ一緒に踊ろう。ラララララララブルボーミラー、ララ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 ブルボーミラー、そうそうそう、ラララララララ、一緒に踊ろう。ラララララララ、アンコールミラー、ラLa la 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 la